他の企業の参考となる取り組みを紹介するため、香川労働局長らが訪れたのは、東香川市の医薬品メーカー、帝国製薬です。労働局によると、ドライバーの長時間労働の背景には、荷待ち時間の長さがあり、荷主にも対応が求められています。帝国製薬では、自社で荷積みと荷下ろしを行うとともに、トラックの到着後、すぐに作業を始められるよう準備することで、荷待ちの時間を30分以内にすることを目指しています。他にも、今年1月からトラックと鉄道を組み合わせた輸送を始めるなど、ドライバーの負担軽減に向けた取り組みについて意見交換しました。荷物をしっかり運ぶという点については、輸送する側だけではなくて、実際荷物を発送を依頼する側もしっかり考えていただかないと、安定的な荷物の輸送ができないというところで、物流の関係では集中していきたいというふうに思います。香川労働局は、今日視察した帝国製薬の取り組みをホームページなどで紹介するとしています。